嘘か本当かわからない。この世には明るみに出ることのない闇の噂が存在し続けている。あなたは信じきることができるだろうか。毎週金曜と先生のこと。動画見れると思うぜ。どこ向かすんだよ。本日のゲスト安倍晋三さんです。今日もね、日本を救っていくからね、よろしくお願いしますよ。こんなノリで救ってねえだろ、安倍さん。はい、ということで今回は私がご用意しました。わー、久々に身の毛もやつ都市説をご紹介していこうと。身の毛を立てるんですか。身の毛を立つのか。さすがです。うるせえな。俺ちゃんとこの世界では安倍をクビにする権限持ってます。プラスは安倍のマスク、お願いします。皆さん、前動画でもやりましたけど、裏バイトってご存知ですよね。あー、裏バイト分かるよ。何、3GB みたいなやつね。そっちじゃねえわ。そっちじゃないです。骨を折ってお金を稼ぐ。あー、そういうね、表向きにはならない、あまり言えないようなバイト、裏バイトって言うんですけど、はい、ありますね。今回はその中でも ST にぴったしのヤバい裏バイト、私調べてきました。俺らにぴったし、なんだ。今回紹介していくバイトは、確実に霊を見てしまうバイトが存在する。はっ、どういうバイト。ないよ、ないない、なにそれ。生きてえな、でもな。それをすることで誰が得をするんだ。うまいな、お前うまいな、口笛。てててててててお、なんか誰も知らないような2番みたいなとこまでやりましたね。2番じゃないよ。何あるのよ、そういうの。途中であるんです。あるんだ。そうそうそう。初めて聞いたわ、そんな。まあ、あるんですけれども。どういうバイトだと思います？え？え？お、え？これは、それはバイクじゃないですか。さすがにね。さすがに。裏バイト？だって、霊を見て、見るんでしょ？誰が得すんのっていう話じゃない。新スポ行って1000枚写真撮ってくるのか。何のバイトそれ。心霊スポットの行くバイト。バカか。あ、あ、あ、分かった、分かった。何？事故物件に行き、何ヶ月か住むバイト。そう。ほんちゃ当たるか。当たるよ。すげえ、結構やばいの当たるよ。確かに当てて欲しくはなかったけど。まあ、さっき言った通り、訳あり物件かどうか決める仕事っていうの。あー、ないね、それは。そういうことか。訳あり物件っていうのは、まあ、僕たちみたいな霊現象がしょっちゅう起きてしまうような、まあ、家だったり、まあ、実際にその部屋で人が亡くなったり、いわくつきの物件、もしくは事故物件のことを訳あり物件っていうんですけれども、それって本当に今度現実世界でたくさんあって、家賃もちゃんとそれに設定されてるんですね。だから8万のとこなのに3万とかと。この訳あり物件かどうか判断するっていうバイトがこのようには存在しない。そんなのマジ。最初はたまたまね、ギリギリセーフかもしれないけど、2回3回と、まあ、味を占めて続けていけば、確実に幽霊が見えてしまうバイト。そっか、やりてえやりてえやりてえ。俺これいくらぐらいもらえんの。確かに、うん、気になるよね。これはですね、月の給料が30万円なんですけど。おお、もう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 。でもこれじゃ普通じゃないんですよ。まあ確かにね。ただ家賃がかからない。そういうの抜きで30万円って考えると、その仕事では全然リッチな生活ができる。そうだよ。だから家がない人はやった方がいいバイトかもしれない。美味しいかもしれない。まあ幽霊平気だぜみたいな人だったらね、やりてえそれ。こっからは結構鳥肌が立つようなお話になるんですけれども、不動産会社っていうのは、事故物件となった次のお客様にはちゃんと言うっていう、言わなきゃいけないっていう義務があるのは、まあ僕たちの動画見ていれば分かるかもしれないですけど、これね、裏を書いてみると、次の次は言わなくていいんですよ。あー、それやべえじゃん。それやべえじゃん。え、それやべえじゃん。嫌な予感してきた。これやばいわ。ブラックな企業がそのバイトの人を呼んで、事故物件じゃないことにするんです。そういうことか。だから次の人がバイトの人なので、業者じゃないですか。次の次の人はそれを知らずに、そのマジの事故物件に入るんです。うわ、絶対ここや。間違いないよ。絶対ここだよ。でも
ここは聞いたのよ。まあこれはなんか賛否両論というか、うん、五分五分で分かれてるんだけど、聞いたら言わなきゃいけないっていう義務があるらしい。ただそれが本当なのかはネットの記事だから、あまあ確かにな、正直半々ぐらいのところで、言わなくてもいい場合別にここは隠し通せる。あ言わなきゃいけないんだったら俺らは一回聞いてるから、不動産の人、あ、うん、そうだね、そおかしくなってきて聞いたじゃん、あ聞いた聞いた聞いた、だからどうなのかなっていうところであります。まあそこではね、異常ないですよ。異常ないって言ってたけど、異常あるでしょ。異常しかないんです、うん、いやもう絶対バイトのやついただろここなんか闇をみたいな、闇を感じる。ただこれが風の噂でこんな話が勝手に出るわけがないですよね、うん、そうだそうだ、うんまあ、ネットでなんと多くの体験談が寄せられてしまっている。あー、やっぱそういうのあるんだ。Aさんバイトしてた人もそうです。おお、ガチやん。 A さんの体験談なんですけど、まあ不動産関係の友人がいまして、その友人が、まあ、3日やっただけでもう持たないってことで断念しちゃって、この A さんを代わりにやってっつって、あ、うん、A さんがやることになったらしいですけど、仕事内容は写真を撮影したり、うん、あ、家の中を、そう、動画を撮ったりして過ごしていくらしいです。動画撮るんだ、うわ、絶対映る。それで何かが起きるのかを確認していくっていう仕事内容なんですけど、もちろんその映像を、社外や友人に出すことはもう一切禁止。あー、なるほどなるほど。うちバイトだもんね。その A さんはまあネットに漏らしてしまったんですけど、うん、まあオーブや現象っていうのが当たり前に入っていて、人影らしきものまで映り込む。いやなんかやっぱそういうの考えると30万でもやりたくないよね、うん、やりたくない。安い安いです。でやっぱそこで完全に人が出てきてとかいう嘘っぽい話じゃないところがリアル。そう、人影とかオーブとかさ、俺らがやっぱり体験してるようなことじゃん。あー確かにね、結構ガチだよ。俺らも体験してるからさ、30万もらおうぜ、うん、もらおうもらおう、どっか俺らもうこれ無料で住めんじゃねということで体験者が多く存在しており、こんなねえだろっていう話もありますし、あこういう体験談とかもあるので、まあ、真相は闇の中ですけれども、もしかしたら賃貸に住んでる皆さん、本当は事故物件なのかもしれません。おー、いやーいやー、今聞こえたな、聞こえた、えうるきゃーうーんってはい、まあ、3人、お前も完璧に聞こえて4人1です。はい、魔界の方だけ聞こえています。いや、俺一人全部キャーってやってたから自分の声で活気しちゃったわ。いや、俺、だって自分で言ってて、お前が言ってても聞こえる。マジくらいの感じだったよ。来たか、ぴったりすぎるよ、今日の突然説、この家に間違いないですね。おー、お腹食べてきた、敏感になってきたわやばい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 、ホラーナイトと感じてしまうよ、どんどんやばい、聞こえちゃうんだよね。ここからはなんと、ゆる系 YouTuber の我々にぴったしのコラボが実現いたしました。なに、なんだと、なんとポコロンダンジョンズさんお、え、今悠々白書がコラボしてるんです。おお、悠々白書 ST もそれとコラボでマジで、おー、コラボだったコラボだった、早速やっていきましょう。やったやった、悠々白書、悠々白書、コラボでしゆうすけ。今ポコロンダンジョンズさんが悠々白書さんとコラボしているということで、はい、コラボおめでとうございます。おめでとうございます。おめでとうございます。早速そのガチャをね、10連ターボーにやってもらおうと思います。おーい、さあ来い。うわっ、すげえ、ソクロ出てきた。おお、20が20だ。さあこれよ、これは注目すべき。おお、限界だ、限界、共闘でみんなで戦っていく。え、そうなんだ、みんな上級、え、中級、まあじゃあ最初やっぱ中級ぐらいかな。来た、いいね、あ、うまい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 、俺も行くぞ、斜めの駆使する、それやばい、やばい、これやばい、逃げ、逃げ、あっと、あっと、おー、はい、完成、おー、よっしゃー、倒した、倒した。今キャラクターのユウスケと装備、ユウスケの制服っていう装備もログインでもらえることができるみたいです。僕のダンジョンズ、ダウンロードしてみてください。お願いします。一度だけでも、ね、いいと思うので、ぜひダウンロードだけでもしてみてください、うん、ということで今回の都市伝説面白かったなって人はチャンネル登録と高評価よろしくお願いいたします。お願いします。それでは次の都市伝説お会いしましょう。ね、シャイニング、シャイニング。常識の壁など壊せよ。
もしならばこの手で掴むんだ。どんな時もこの気持ち